<laughs> まだまだこの魔物すごく強いこのままじゃケシ君どうしてここにそうだったまずは魔物を倒さないとだね 終わき岸くん助けてくれてありがとうもうちょっと後だったらやられちゃってたかも <laughs> 偶然通りがか,かっただけそれでも岸くんが来てくれて本当によかったよ戦ってたのが凶暴な魔物だったから私逃げようかと思ったんだ。 えこの前のお返しそれならお互い様々だよあの時はあたしも助けてもらったしじゃあ今度はあたしがお返ししないとだね助けてもらった俺何か困ったらあたしが助けてあげるねええー、遠慮しないでよ「ダメ」って言われても絶対にお返しするからね それなら、お返しのお返しするってうー、ん、そうきたかじゃあ、じゃあ、私はお返しのお返しのお返しを <laughs> なんかお返しばっかりでわきわかんなくなっちゃうね <laughs> このままじゃ、お返しのループから抜け出せなくなっちゃうねいつも助けたり助けられたりそれも悪くない気がするけど 他にもできることがあるようなあ <laughs> ひらめいただったら私と岸くんふ人で一緒に誰かを助ければいいんだよ二人で他の人を助けるならお返しがずっと続くこともなくなるでしょ岸くんが誰かを助けたいときは私が手伝う私が誰かを助けたいときには岸くんが手伝うっていうのはどうかな だダメだ,だったかな連絡方法をどうするか決めないともうそこまで考えてるのねきくんも乗り気でよかったじゃあ指切りしようよ指切りほら小指出して私の小指ちょっと待っててねよいしょ 実はあれ、グローブなんだほら、いくよ指切り玄魔嘘ついたら針千分のます約束だからね破っちゃダメだよこれからもよろしくね、岸くん二人でたくさんの人を助けよう,うわぁ ゆうびきだ